撮れてる？あ、撮れてる。どうも皆さん、こんにちは。トヨミハートです。今回はですね、スマホの紹介をやっていきたいと思います。はい、こんな感じですね。ちょっとここは YouTube、Instagram、ブランクにピクセルガンと白ドラ、あとここは動画のやつとカメラ、ビデオ編集、ビデオ編集、ビデオ編集、上から行きました。ビデオゲーム、時計、